こう思ってるということですけど、私たちは一応20の中で司会進行も務めたり、あとはまあみんなの場を盛り上げるみたいな、結構重要な役割を私たちが果たしているということでですね、この220でも私たちのこの面白さを少しでもね伝えられるように面白いコンテンツにしていきたいなと思いますね。頑張ります。はい。ということで本気さがもうしみじみわかりますね。頑張っていきたいと思います。はい。お願いします。リクは結構その最初ね初期ニジプロが始まってもう逆端というかバラエティーは絶対に私だと思ってたの。謎の自信があって、ただ単にリクが面白いからじゃなくて、ただ単に声がでかいし喋るの好きだし、やっぱそういう人ってあんまりいないと思ったから、でも私は今になったらもう絶対マヤには勝てないなって思ってます。はい。いやでも私は一人だと面白くないの。それは確かに。だからリクがおるからによってなんかその突っ込んでくれるやん。だから私はそんな関西出身とかじゃないから初めてそんな突っ込まれたわけ。あ、そうなのね。もうその快感が気持ちいい気持ちよね。もうだからなんかちょっかいを一番かけたくないのがリクで、なんか一番変なことを一緒にしたくなるのがリク。確かにだってもういつも変なことするんですよ。でも2人でバカなことをしてる時間が私はすごい好きだし、あとそうですね、精神年齢結構低いので、そういう楽しいアホなことをしないと結構私人生楽しくないんですよ。なんですけど例えば MV の時とかも一生その歌詞に合わせた振り付けをずっとやってて、その歌詞もなかなかな面白い歌詞なので、それをねずっと前が演技して私が歌うっていうのをやってたんですけど、大好評やったしね、メンバーからも。いや本当にあれがあったから今回の MV は乗り越えられたんじゃないかなと思うぐらい結構楽しかったですね。間違いない。結構一番の思い出。あとなんか歌詞とか歌とかを覚えるためになんか全部歌えるまで帰れません。部屋まで帰れませんみたいな夜中2、3時までやってとか、ね、2、3時ぐらいにねもうラップなんですけど、結構早いし難しいよね、そう韻を踏むのが、それを全然ラップ担当じゃない。そうラップ担当じゃないからこそ面白かったんですよね、できなさすぎて。でもリクは別にギャグをするってわけじゃないよね。でもリクのツッコミは20の中やったら私は100点やと思う。ほんまに？でその次にマイカが95ぐらい。5点差で勝った？ 5点差で勝った。結構嬉しい。結構ファンの中でもなんか20のツッコミ担はマイカちゃんみたいになってたから、それを見て確かにっていうのもあった部分でもあり、ちょっと悔しかったんですよ正直。私の心の中で1位。ありがとうございます。そうなんかなんで結構リクうまいことツッコミしてるのになみたいな。だって結構前もやけど、そのまこちゃんとかのツッコミもすかさずやってるの結構リクだからね。あんま撮られてないんかもしれないカメラに。もしかして編集されてる。そう意外と私も頑張ってやってるんですよ。そう思ってくださってありがとうございます。何やろ、前も結構本当にいるだけで面白くて、こうどう考えてもこんな服着てさ、こういう髪型してね、普通に街歩いてたら普通になんかうわーみたいな、本当に20歳20歳の綺麗なお姉さんだって誰もが思うと思うのに、喋りだしたら運動神経悪いわ。ほんま喋ることもおもろいし、なんかギャグ線高いし、モノマネできるしって誰もが想像できない人だからこそみんな面白いって言うんだろうなって思います。そのギャップ、やっぱギャップって大事だなって思いますね。はい。結局何点なの？結局100点ですよ。うちら100点同士。100点同士です。リクの初印象はなんで面白かったなと思って。そんなに？なんやろな。でも親しみやすかったなってのはある。まあね、みんなに友達って言われたもん。どっかで見たことある。どっかで会ったことあるよねって。いや、会ってねえよみたいな。なんでやねん。なんか友達のとこにおったなっていうのはあったけど、でもすごいニジプロの時からリクとリマが唯一ずっと一緒におったけど、でも特にリクは同じ部屋にもなったりしとったから、なんかすごい親近感はあったけど、まあでもどうやろうな。でもそのまんまかな。見た目と中身が。なんかいい意味であんまり初めて会った時と変わってないかもしれん。それがいやリクも結構変わってないと思う。一生これなんか
普通に友達にも言われる、うんやっぱこういう世界にうんその入ったらみんな変わるんかなみたいな思ってたって言われるけど、本当に変わんないから、それはリクのいいとこやと思う。すごい記憶に残ったなんか言動みたいなあります？でも私がよく変なことをいっぱいするから、うん、それに付き合ってくれる人がおるっていうこと自体がありがたい。ありがたい。それはそうだよね。だって誰も付き合ってくるもん。確かに。結局どうもどうもってやり始めるのそうはうちら2人やからまずこの存在がまあ特徴的よなって思う。まあ確かに。でも私は今いいこと言っていい？なんかこの同い年、唯一の同い年で。なんかこうやって見た目もさなんか全然雰囲気も違くて、なのになんか中身とかがなんかこうやって合うのが、そのなんかそれが不思議やなと思って。確かに。だって絶対真逆やん。はい。傍から見ても真逆やし、だけど話し出したら同じって感じがなんか不思議やなって、その存在自体が不思議やなって思う。確かに。だから多分ファンの人とかも結構好きな人多いんじゃない？絶対そう。いろいろ話が合うとは思ってなかったから、一番初めはね、でもニジプロの韓国合宿ぐらいからはもう感じ始めたけど、一緒の同類だと、この子は同類だと思ったけど、そうですね、不思議ですよね。不思議。そうね、うちらで2人だけでしょ、旅行行くってなったら。どこがいいかな。でもパワースポットとかに行きたくて、なんか本当にひたすら落ち着く場所。水の音聞いて、鳥の鳴き声聞いて、森の中みたいなやって、2人ではーって言ってなんか写真撮って、なんか綺麗なお水飲んでみたいなあるやん。わかるでなんかパワースポット、これなんかこういう力がある木なんだってって言って、こうやって触ってふーって言って、でお昼とかにその和食系を食べてみたいながしたいかな。確かに。で影響されやすいからね、なんかアニメとかさ漫画とか、もう最近めっちゃ言われるよね。だけどなんかそういうなんかありきたりなこと。わかる。で普通にアニメのなんか映画館とか映画で見に行ってひたすら語りたいっていうのある。普通にそれか漫画喫茶とかどう？めっちゃ行く。漫画喫茶行こうよ。漫画喫茶か見たいアニメの劇場版めっちゃいい。だからそういう系もあり。だから極端がいいから、その本当にはーって癒されに行って、でその後まあなんか何日か行くわけじゃん、旅行だから。だから次の日は漫画喫茶行って一緒にひたすら漫画読んで、これやばくないって言って、で映画とか見に行ってってね。めっちゃいいじゃん。漫画喫茶とかは絶対にリクしか行けない。無理。だからそういうとこも一緒なんよ。好きなアニメも同じだったよね。はい。やばいよね。ガチで行こう。なんか決まっちゃったここで。そう本当にアニメの話とその漫画とかは本当にマヤがガチで話せないよ。一緒にねアニメもマヤがまだ見てなかったアニメを一緒に夜本当に次の日朝5時とかに起きなあかんのに夜中の3時まで寝て一緒にね。そうで今度はリクは見てなかったけど前のおすすめのやつ夜中の何時間まで見て一緒に見たんですよ。本当にアホなことをするのできるのはマジでマヤとですね。いやでも本当に付き合ってくれる人がおらんからそういうのね。本当にそう。そうだから最初はちょっとどうしようこの話を切り出せるかなみたいなのがあったけど、なんか好きとか言う出して同じやん。大好き本当に。だからこっちはそのアニメとか漫画とか好きな身からしたら話せないって辛くない？この感情を共感してほしいのに共感してもらえないっていうのが結構辛いんですよ。だから本当に共感してくれる人がメンバーの中で一人でもいてよかったなって。しかも極度な好きだからなんかその漫画だけ知ってるよみたいなんじゃなくて結構ガチなので本当によかったなって思う。なのでまあ漫画喫茶とか決定で行きたいと思います。この長所を一つ欲しいみたいな。明るさ、明るい時の明るさ、なんかそれが顔とか外見に現れとるのが羨ましいなって思う。そう。なるほどね。だって私も本当にニジプロの時とかもなんかわかる悲しそうなオーラが出てるみたいな、それですごい悩んどったわけ。あ、そうなの？普段明るいのに見た目がそうなるけど、まあ最近はねちょっとずつ変わってきたけど、そのリクとかのなんかその見た目からもう
立って出る華やかなオーラが羨ましいと思った。あ本当に、嬉しいですね。私うはんでもやっぱ演技力ですね。私もそこは本当に思う。なんかリクはそのステージ上の話をすると最近ちょっと殻を破ってできるようになってきたんやけど、本当に笑う以外できなかったの逆に。もうひたすら笑顔でもう笑ってほしいみたいなしかできひんかったけど、でもやっぱりリクが一番なんかうわどうしようみたいな時がクラップとかもうそういう系統がもうガチでできなすぎて、もう笑う以外何すればいいのか分かんないよ。もう笑うかピースかぐらいしかできなかったので、本当にどうしようっていう時になんかやっぱ他のメンバーとか見て、で特に前とかは結構こうなんていうの、こう澄ました顔うまいじゃん、こういう感じの。練習しとったよね。眉毛ピクッと。そう眉毛も動かせないしリクはなんかいろんなその場面でその見せ場をがなくても、例えばなんかここは見せ場じゃなかったとしても、見せ場にできる力がマヤにはあると思うので、なんかすごいなみたいな、そのちゃんと決めてくるあたり、だからマヤのファンは多分それでみんな虜になってんだろうなって思う感じで、でもやっぱそういうのでマヤのそのステージのなんか表現の仕方とかを見て、やっぱりリクと全然違うから見て、あマヤもこうやってやってるからリクもこういうのに挑戦してみようかなみたいなとか、あこういう表情したらこういう風になるんやなみたいな、映るんだなみたいな、でそれでなんか見てる人になんかわすごいみたいな魅了することができるんだなっていうのを前を見て、なんかすごい勉強になりましたし、すごい私はすごいなんか尊敬するなって思うし、なんか中身的にはリクは人がこう落ち込んでても大丈夫かなと思っても、そのなんかもうできないんよ。わかるよわかる。大丈夫だよみたいな、できなくてそんなやってる自分キャラじゃないし、逆にもう本当に近寄れもしないの、話しかけれもできないの、大丈夫とかじゃなくて、なんか前はもうリクがひたすらって泣いててもなんか大丈夫みたいな、本当になんかお母さんぐらいの勢いでこうささしてくれるから、昔とかねやっぱり心が落ち込んでる時にそれに救われたことはあるので、やっぱ持ってない部分がいいねって思いました。私は逆にその落ち込んどった時に、そうやってリクとかがなんかその全員が「大丈夫?」ってやるのが、それもプレッシャーになっちゃうタイプやから、そこの他のメンバーが逆にわーってやっとった方が楽しそうってなって、もっとみんなのとこ行きたいって多分リクもなると思うし、自分自身もさそうなるやん。だからそういう場を作ってくれるっていうのが本当にありがたいなと思う。逆にね。だから結局みんな違ってみんないいなだからそうね、今お互い聞いたので、その自分の長所をねそのまま変に変えんでいいんやなって思いました。だからこのまま行きましょう。はい。自分の感情を表に出すことがすごい相手から学んだ、リクから学んだなと思う。なんかいいやこの場では何も言わんとこみたいななっちゃうけど、なんかこうやってまず明るい周りにこの子おったらなんかもう自分も言いたくなるのね。あの時もさってなんかそしたら自然とどんどん自分のなんか言いたいこととかを少しずつ言えるようになった。そう本当に自我が全然ないからさ、すぐブレブレなの。そうもうなんか間違いない。そうなんかいい人おったらあいいってなっちゃうし、なんか自我がないからでもだんだん自我を持てるようになった。自分にね。それはある意味良かったよ。もうマヤがあまりにも繊細すぎるから、もう人がちょっと悲しそうやったら自分も同じことのようにもう号泣するから、その気持ちはリクも結構あるタイプやし、結構涙もろいから、だけどもうそれと同じぐらい、それ以上になんかもう繊細なマヤを見て、なんかこの子すごいなみたいな、ほんまになんかたまに心配になるぐらいやけど、でも本当に人のことを考えれるから、でも泣き虫をなんか弱いってなんていうの一般的に言うけど、本当にそんなことないと思うのね、リクは。もう泣くぐらい人のこと考えれるから、その人のために泣けるわけやんか。リーマとかもそうやけど、泣かない子が悪いとかじゃなくて、だけどそんだけ人のことを自分のことのように思えるから涙も出るしさ、その苦しめる自分も苦しんじゃうぐらい人のことを思ってるってことやから、なんか本当にリクは泣いてる人見て素敵やなっていつも思うのね。それをこの間夜中の2時ぐらいで考えてたやけど、そうだから
だからそういうの見て、うんなんか本当に人のことを思えるって素敵だなって改めて思うし、お互いにね違う部分があるからこそそれを高め合えるっていうのはいいよね。普段うちだってさなんか深い話にこうなっちゃうやん。なんかその深い話好きやんするの。大好きだからこそ今日めっちゃなんかしゃべる。間違いない。なんか普段話しとるのと同じぐらいの本当になんかいつも私たちの、もし私たちのファンの方がいるんやったら、こんな感じですよそう感じ。こんな感じなんか本当にいつもひたすらこんな喋って、私一個だけさっきの質問で言いたいことだけ言っていい？またあんの？リクは、メンバーのことをすっごい大切に思ってすっごいなんか、そのグループとしてよくしていこうっていう気持ちが多分メンバー一高いと思う。別に他のメンバーがないってわけじゃないけど、その気持ちがめっちゃ高いっていうのを、さっきなんか出てこなかった。まあ20の中でも20やから。ね、それがすごい。でもそれをなんかよくしていこうっていう、そういう人がおるからこそ、こうやってどんどんみんなで戦め合えてるもんだなって思うし、これからもまあねこうやって高め合いながら一緒に、そうまあ一応うちらも、まあ2人上にお姉ちゃんいるけど、まあその2番目なので、引っ張っていけるように頑張っていけたらなって思います。これからもこうやって同い年同士で喋ってね頑張っていきたいなと思います。また宿舎でお話ししましょう。二次会はいお願いします。出るんだよ。もうここにおろうかなと思ったけど。あかん出ますね。はい。ありがとう。バイバイ。バイバイ。